どうも、哲学とです。今回は、ルーンワード、プルーデンス、分別というね、ルーンワードをご紹介していきたいと思います。このルーンワールドなんですけど、2ソケットのね、鎧で、発動可能で、なんとですね、耐久力の自動回復の機能がついているので、今これノーマルで発動させますけど、イシリアルのね、結構防御力の高いやつでやると、かなり効果高いかなと思います。まずね、2ソケットで必要なルーンが丸ルーンと、ティアルーンに、なります。で、まずじゃあ、早速発動させてみましょうかね。丸ルーンですね。ティアルーンですね。で、発動しましたね。で、この状態で、防御力ね、170% まで、最大で、上昇するという形で、ヒットリカバリーも 25% ついて、全体性も31ついてるので、中盤終盤の、鎧用のルーンワードとして適してるかなと思います。結構ね、このゲーム、防御力は基本的に回避率なんで、このダメージを軽減、3がついてるのも結構大きいかなと思います。あと魔法ダメージ軽減が17もついてるんで、遠距離からの攻撃にもかなり、楽になってくるかなと思います。で、敵を倒すとマナが回復2、明かりの範囲プラス1、耐久力上昇14と。で、最後のね、耐久力は回復、1秒ごとに4というのがあるので、この機能のおかげで、エセリアルでね、発動させても耐久力が減らないっていう形になりますので、ぜひね、中盤以降、防御力高めのね、鎧作りたいよっていう方はね、分別、プルーデンスの方ね、作ってみてほしいなぁと思います。どうも、今回も動画見てくださってありがとうございました。哲学とでした。